ハロー、ベルディ、東京ベルディトランスチームの目田よしこです。シーズン2レース、初戦、応援、たくさんの応援ありがとうございました。無事に帰国しました。はい。今は車の中なんですけど、結果はメディゼイラが9番で、9番のハバナのレースが11番でした。結構自分からするとレベルの高い選手が結構来ていたので、やっぱり頑張らないとっていう気持ちと、まあでもワクワクした気持ちはあったので、体調も含めていい形で2レースできて、まあ、51.5 のオリンピックディスタンス2連戦をまとめられたのかなと思います。はい、まあ本当にいろいろありました。ちょっと大変でした。大変っていうか、まあいろいろな経験ができて、はい、まあやっぱりこう国内というか日本の中で当たり前にできることが、海外に行くとまあいろんなことがあったりして、自分を成長させてくれるなっていうのがすごい強く思った人生でした。なんだろう、人生の中で一番もないなんかすごい体験をしたような、はい、時間だったと思います。帰りの便が本当に帰って、機材トラブルになっちゃって、飛行機の1日遅れで帰ってきたんですけれども、いやー長かった。帰ってこれないのはこう、まあ、コロナ明けのモロッコとオランダのレースに出た時に、そのセキュリティ入るのに5時間かかったっていうので、乗り継ぎにうまくいかなくて一泊したことで、半日遅れぐらいなのはあったんですけれども、今回は、まあ、ハバナからまたこうベネズエラのカラカスに1回経由をしてからイスタンブールに飛ぶ便で、それでこうベネズエラのカラカスに着いたら、なんか飛行機が全然飛ばなくて、で5時間ぐらい飛行機の中で待ったら、ちょっと1回飛行機から出るみたいなことになって、でそこから何時間か待って、でホテルに1回移動して次の日の朝の便で帰るってことになって、もう10時間セットを4セットぐらいした、ほんと3日半ぐらいかかった帰るのに、長旅になりました。はい、まあでもなんかこうベネズエラにもう一回帰ってこれたのでなんともいう気持ちではあったんですけど、何だろう、レースの日の朝本当に朝から停電したりとか、こう水がこうタンクみたいなのに入ってこう使える量が限られていたりとか、あと何だろう、まあそんな感じだったり、こうキューバはまあいろいろ去年も出たので、すごいいろいろ調べたりして、なんかこうSIMを変えたりとか、パナマの経由のところでSIMカードが出たので、なんかこう携帯とかつなげるには、もう去年 Wi-Fi スポットに行かなきゃいけなかったのが結構発展していて、そこ問題なかったりとか、本当にこう、まあ、キューバならではの民宿みたいな傘っていうやつ、傘っていうホテルというか
エアビーで撮ったところに泊まったんですけど、もう家みたいな感じでプールもあって、目の前が海で、ご飯も用意してくれたり、本当になんか温かく支えてもらって、なんか卵買いに行ったりとか、バナナ買ったりとか、なんかすごい生活感、キューバの生活感を味わうことができて、で本当にそのホテルの、ホテルというか、あの宿の管理人さんとか、ご飯作ってくれる方とか、掃除してくれる人とかにとこうコミュニケーションが取れて、すごいなんか帰ってくるのが寂しくなるような、はい、1週間ぐらいを過ごせました。はい、次のレースはワールドカップ香港、初めてのワールドカップ出場となります。3月23日です。はい、やっとなんかこう世界ランキングも140位内に入れて、ワールドカップ出られることになって、でその次はまあアジアスプリント選手権に出るんですけれども、もう今の目標は横浜に出ることなので、やっぱりそのためにはランキングを上げなきゃいけないですし、その出たとしても戦えないという意味がないと思ってるので、しっかりと残りの期間練習して、経験したレースで経験したことを本当に次に活かせるように、練習で自分の課題と向き合って取り組んでいかなきゃいけないなっていう風に思っています。はい、ではまた YouTube 頑張ります。それではまた会いましょう。じゃあチャンネル登録といいねをよろしくお願いします。カーブ、リクエストありましたらコメントお願いします。はい、それではまた。